してガイゼル総統は戦闘員35号によってとどめを刺され、日本にはつかの間の平和が訪れた。デスパーシティから逃げ出した戦闘員たちは職業選択の自由を取り戻すことができた。これでもっといい待遇の職場を探すことができるようになったのだ。しかし、いつまた待遇の悪い職場が現れないとも限らない。好条件の職場に巡り合うその日まで、戦え戦闘員、転職せよデスパー兵士35号。